こんにちは。いつもご視聴くださりありがとうございます。今回はですね、ご覧いただいている六葉病を取り付けていこうと思います。この六葉病、神社仏閣で使われることが多くてですね、釘の頭を隠す釘隠しですとか、飾り病として使われております。今回のお寺様はコンクリート作りになるのでね、釘隠しの役割というよりは飾り金具の役割の方が大きいです。六葉病を取り付けるところにはあらかじめ木を埋め込んでおいたのですが、なんとその埋め込んだ木がですね、思いのほか硬くて病を打つことができなかったものですから、ドリルで下穴を開けて病を打ち込む準備をしているところです。下穴を開けることができましたので、六葉病を取り付けていくところです。I wanna make you mine.